ああ。だが。これって。八神さん。なあ。察するに。ああ。あの。ということは。いや。天沢。あの。え？まさか。八神さん、あの、はじめまして。いや。なあ。はい。ねえ、察するに。はい。ああ。ねえ。ああ。ええ。はい。ことになるなんて。
な。ああ。大丈夫だよ。いい加減にしろよ。しばらく寝とけって。お。ああ。
死ね俺おい。これが例のひったくりロボットか。八神さん、これどうするつもり？ああ、どうしたもんかな。このロボット、秋の運動会ロボットコンテスト用に設計したものだったんです。もともとはパン食い競争用のロボットだったんですよ。ああ、そうだったな。今回の大会に集中するために開発中止にしてしまったんだ。だからこいつが出来上がった時、すごく嬉しかったな。僕が頭の中に思い描いたままの姿だったし、スペックもコストも何も妥協せずに作れたんだから。でもまさか犯罪に使われることになるなんて。ねえ掟川、これ残しといたらまずいよね。ロボ部が犯罪に関わってたってバレちゃうよ。そうだな。このまま部室に置いておくわけにもいかない。でも捨てたら捨てたで警察に見つかったらやばいよな。どうすんだよ。ああ、処分が難しい。ほとぼりが冷めるまでどこかに隠しておくしかないか。大きいけど、どこに隠しておくの？そんなスペースなくない？原型が分かるのよう解体しコンパクトにする。その上でほとぼりが冷めるまで隠しておこう。あのキャビネットの中に。車崎には申し訳ないが、今はその方法しかない。分かった。だったら僕が壊すよ。車崎先輩が？僕が作った子だから僕の手で解体してあげたいんだ。ごめんね、犯罪のためなんかに作っちゃって。ロボ部の秘密はこの中に封じ込めておく。俺が責任を持って管理する。なんか棺桶てか骨壺みたいだな。バラしちまったらこんな小さいところに入っちまうんだもん。ちょっと高森、あんたね。ごめんね、犯罪なんかのために作ってしまって。人の役に立つロボットを作りたかったのに。車崎、ロボットは死なない。
死なないんだ。死なない。こいつは解体されてしまったかもしれない。だがお前の中にはアイデアが残っている。それこそがロボットの魂なんだ。だから車崎、死なないんだよロボットは。こいつもいつかきっと新しい役目を与えられ蘇る日が来る。そうだね、きっといつかみんなを楽しませたり役に立つロボットになって生まれ変わってくれるよね。八神さん。なあ。ああ。やってやるぜ。よっしゃ。行け。いいね。ダメージ。気合で。いいね。この程度。よし、ここで死ぬのか。やられたな。いけるぞ。マジかよ。この程度。よし、こいつへ。いいね、この仲間を。よし、こんなダメージ、気合で。
いいね。いけるぞ。まずいな。よっしゃ。死ぬのか。よし。こいつ。いけ。いいね。よっしゃ。よし。ダメージ。気合で。よっしゃ。いいね。もう仲間を。この程度。こいつ。よし。最高の気分だぜ。そうだね。起きてが。察するに。つまり、ああ、
やってやるぜ。いいね。やばそうだな。よし。いいね。よっしゃ。よし。いいね。よし。よし。やられてたまるか。やばいな。やられたな。まだいけるぞ。これ以上はまずい。よっしゃ。悪くないぞ。これ。やってやるぜ。これ。よし。いけ。いいね。やられてたまるか。
よし、もうダメだ。いけ。よし、うわ、よっしゃ、まだいけるぞ。よし、いけ。よし、いいね、いいね。よし、いけ。まだいけるぞ。よっしゃ、悪くないぞ。いいね、やられてたまるか。よし、よっしゃ、悪くないぞ。よし、最高の気分だぜ。やってやるぜ。よし、やばそうだな。やられてたまるか。やばいな。これ以上はまずい。ち、それ。やばいな。悪くないぞ。まずいな。
いいね。行け。まだ行けるぞ。いいね。よし。マジかよ。よっしゃ。よし。もうダメだ。よっしゃ。これ以上はまずい。やられてたまるか。いけ。いいねだ。悪くないぞ。よっしゃ。いいね。最高の気分だぜ。
よし、いいね、いけるぞ、いけ、ダメージ気合で、マジかよ、マジか、くっしゃやられたな、いけるぞ、いいね、その程度、よし、よっしゃ、仲間を、クロッシュ、いいね、その程度、いけ、こんなダメージ、マジかよ、やばいな、こいつ、いいね、よっしゃ、よっしゃ、いけ、よし、いけるぞ、よし、その程度、まずいな、これ以上はまずい、ち、いいね、死ぬのか、いいね、いけ、こんなダメージ、気合で、最高の気分だぜ、
よし。よし。やられたな。これだ。よし。がひどい。問題ない。いいね。これだ。なかなかの腕だ。いいね、よし。マジかよ。よし。認めざるを得ないね。なかなかの腕だ。よし。最高の気分だぜ。こんなダメージ気合で。よし、いけるぞ。これいけるぞ。まずい。いけ。よっしゃ。いいね。いいね。死ぬのか。よし。よっしゃ、行け。よっしゃ。よっしゃ。この程度。いいね、よし、行けるぞ。いいね。こんなダメージ。いいね。合いで。よし。マジか。この程度。やばそうだな。よくも仲間を。よっしゃ。やばいな。いけるぞ。いけ。ここで死ぬのか。いけるぞ。よっしゃ、気合で。最高の気分だぜ。